どうぞ。崖から、奥穂を得て前穂高縦太郎新道、そして唐沢上高地へ、下山予定です。昨日はアタックダックだけできたんですけど、今日は全ての荷物を背負っております。風がね、昨日よりも強くて、そしてウェットな状況です。穂高岳山荘からいきなりこういったクリティカルな場所を登っていきます。昨日よりも風が強くて、雨でウェット状況が続いております。立ち止まると少し寒いですね。ただ足場はしっかりしており、一歩一歩確実に足を使うときは進んでいけるかと思います。以上です。
奥穂到着しました。